練習試合、西武6、4広島、10日、南郷スタジアム、広島、二俣翔一内野手、22が10日、西武との練習試合で、秋季キャンプチーム1号を放った。数日前からバットを構える位置を従来より低くする新フォームに取り組んでおり、早速その成果を示した。今季は複数ポジションをこなせる器用さを武器に初めて一分完走したが、打力向上で来季はレギュラー取りを目指していく。左翼ポール際に吸い込まれた発球は、来季への光になる。これから進むべき方向性が明確になった一発。二俣は、やってきていることが、できている。と自信を深めた。初回無視一塁で左腕。杉山の直球を捉えて先制ツーラン。打者にとって厳しい内角高めのゾーンを長打にできた裏側には、数日前からの取り組みにあった。